まさかカビで洗ってる？夏が来る前にこれで綺麗にしていく。まずは洗濯フィルターと柔軟剤ケースを外したら泡ハイターをかける。3分経ったらブラシでこすって水へ流すとピッカピカ。パーツを外したところにも泡ハイターをかけて3分経ったら水でしっかりと流していく。土の汚れには水100に泡ハイターを2プッシュ、キッチンペーパーで拭いていく。この2つをこうすると狭い隙間も拭きやすい。本体はホームリセットで蓋の裏側や折り目も拭いていく。洗ったフィルターやパーツを元に戻したら洗濯槽クリーナーを入れて、あとは総洗浄コースにお任せ。これですっきり綺麗。蓋を開けておくとカビ予防になるよ。保存してやってみてね。